めっちゃ可愛い。愛しいね。反射しちゃうんだよね、ガラスが。よし、取れた。はい。反射しちゃうね、難しいね。めっちゃ可愛い。可愛い。なんだろう。ああいう抱き枕欲しい。寝そべりの。あの大きさでしょ。そうそうそう、あの大きさで。めっちゃ欲しい。めっちゃ可愛い。なんかさ、眠くなるね、見てると。いいよ。ムニムニして。あ、違う。添い寝してきていいかな。水でプカプカ。ね。なんかプール行きたい。起きる。プールとかさ、超元気は。よかった。あ、けどわかります。あくび出したかったからね。上にだって外にいるしかねえで中にいなかった。こっちから西園に行ったんじゃないの？あそこにいるよ。でしょ？